イージー入ってる 90% 中国人っていう。好，大家好，我是小南高。前段时间呢，我是整理了一下我到目前为止自己拍了所有的视频，然后发现啊，一直以来呢，我都是在跟大家分享我自己喜欢的一些品牌和东西，却忽略了我所在的这座城市东京它本身自带的潮流属性。我相信看我视频的帅哥美女们呢，平时关注啊日潮的方式呢，都是通过一些潮流博主啊，或者是来自自己喜欢的一些品牌等等，而很难有机会亲自来到东京感受当地的这个潮流文化，更难接触到普通的日本人，他们对于潮流的还有穿搭的一些看法。所以这个视频呢，我就邀请到了我的大学同学，我叫他 Kent， 想跟他来聊一聊日本的年轻人呢平时都喜欢什么东西啊，跟我们喜欢的有什么不同啊，然后我们平时所接触到的这些审美呢，在他看来又能否接受呢。好，我现在来连线他。こんばんは。晚上好。めっちゃいいめっちゃいい。 Kent 最近元気？すごい元気。すごい元気。 OK。 今日ってさ、ケンティと日中のそのファッション文化についてちょっと話したいなと思って。ケンティさ、全日本人だから絶対俺とそのファッションのセンスが違うと思う。いくつかの質問を用意したから聞きたい。 OK。 OK。 うん、東京って世界有名のファッション都市じゃん。実感していることある？都心の原宿とか渋谷とかを歩くと、まあ、特徴的なファッションをしている人がいっぱい歩いてたりして、でもそんな浮いたりしないと、まあ、おしゃれな人とかもいるし。なるほど。日本人のコーディネートを、まあ、どのようなタイプがあるかをちょっと聞きたいと、次俺が中国人好きそうなコーディネートを見せたい。で、まあ、日本人のファッションを、まあ、なんかメンズ、この夏ちょっと見て思ったのが、まあ、3つぐらいに分けられて、まあ、一つがなんか綺麗めカジュアルぴったりなシャツ、 T シャツとか黒のスキニーとか、まあ、もう一つはまあ多い若者に多いなって思うのが、まあ、ストリート系、まあ、ちょっとダボっとした T シャツとか、まあ、スケボーとかしてそうな人たちで、あとまあラフな格好してる、まあ、スポーツ系みたいな、そういう動きやすい格好のファッションスタイル。なるほど。じゃあ次、俺中国人好きそうなコーディネートを送るね。ちょっとコメントを聞きたい。 OK。 あ、来た来た。あの3つ送ったけど、どっちが一番好き？その3つのカテゴリーが。そうだな、一番上のかな。なんで？もう落ち着いた人の印象ではあるけど、他の人とはちょっと一工夫入ってるような。逆に他の2つは派手さがあったりして、あと3つ目のファッションはやんちゃというかチャラい感じがする。で、その中でも一番落ち着いてて格好良さもある、この中で一番が好きかな。そうかそうか。最近さ、中国と3つともちょっと流行ってるなっていう。なるほど。一番が一番好きやんか。いや、じゃあもう一個聞くね。日本人って普段どのようにファッション情報を手に入れるの？あのインスタとか雑誌とかどっちなの？多くの日本人はそんなにファッション情報を何どうか取り入れるか少ないんじゃないかなと思うけど、まあメンズに限って言うと、最近だとまあインスタとか SNS から取り入れる人が多いんじゃないかな。ケンティは？自分はまあインスタとかっていうよりもその実際に街の人のファッションを見て勉強っていうか。東京の一番メリットだね。あの原宿と渋谷あるから見れる。そう、多様性豊かなファッションを見ることができて。ケンティがどのようなブランドが好きなの？よく買うのはジャーナルスタンダードでよく買ったりしてて、好きな T シャツはまあなんかスキンっていうデザイナーのグループがデザインしてる T シャツとかが好きです。もうちょっと喋らと思った。いやごめん、大丈夫。もうちょっと喋ると思った。じゃあそう、テイク2。デザイナーズブランドはあんまり、あの例えばさ、ジョージ山本とか川久保玲とか伊勢三宅とかさ、これはあんまり興味ないの？そうだね、なんか高そうっていうイメージがあるから。ユニクロよりどっかのようなファストファッションよりも値段は高いような、ここまで高級品じゃないファッションっていうのは、まあ、他の人ともあんまり被らないし、いいのかなと思う。東京に来て一個気づいたのは、イージー入ってる 90% 中国人っていうのが、中国人がアイテムめっちゃ重視してるなっていう。それより日本人の方がブランド品よりは、まあ、全体的な雰囲気を重視する。髪の毛まで。中国人は靴かもしれないけど、日本人もそのバッグとか時計とか、まあ、あとなんかちょっとした小物とかっていうのはヴィトンとかハイブランドのものを結構大人になってくる、高いのを買うって人多いと思う。一緒かもね、中国と。うん、
アジア系としてちょっと似てるかもしれない。高校の時制服着てたから、まあ、スニーカーだけは高いもの買って見せ合ってコンペやってたみたいなこと、それが理由かもしれないけど。そんなのあるんだ。でも日本の学校も靴だけ自由ってとこ多いから。あ、そうだ、なんかスニーカー履いてる高校生よく見かける。普通になんかすごい思考があるような人はあまりいないかな。あ、そうだ。へえ。はい、ところでなんか髪の毛なんか結構綺麗でツヤツヤだよね。どうしたの？え、マジそう？俺の髪の質か？まあ、好像どうやね。我的朋友居然说我的发质很好，别看我好像头发挺多的，但其实呢，我这两年是注意到我自己的发际线的是越来越高了，然后再加上之前自己烫头次数也是挺多，我还是比较担心我自己的发质的，所以呢，前段时间开始我也是慢慢的开始注重起自己的头发保养了。我现在用的呢是这款摩龙马鲁17型的胶原蛋白防脱发洗发水。马鲁呢是日本的本土品牌，它的口碑还是非常好的，连续三年都获得了日本男士护理品牌的 Top One。 它运用了日本的防脱科技，里面的 Maro 17型胶原蛋白肽配方呢，可以为毛囊补充营养，让发根更加强韧，从而改善我们的头皮环境，防止头皮老化。它用的是氨基酸系洗净成分，所以清洁能力十分强，而且比起平时超市里开价的那些纯硫酸盐表活洗发水，温和的不止一点半点哦。那我使用下来的感受呢，就是它真的十分适合夏天这种既容易出汗又容易出油的季节了。它的起泡效果呢非常棒，虽然是无硅油的款，但是用起来的时候呢，这个手感不会有涩涩的那种感觉。用完以后呢，也是感觉到它的控油能力十分的强，就是我第二天早上起来也不会感觉到我自己这个头发腻腻的。再者呢，就是它的香气啊，是我十分喜欢的那种淡淡的薄荷味，就很适合干干净净的那种日系男生。はい、じゃあ戻ります。あとさ、俺いつも疑問持ったのは、なぜそのホストっていう存在があるの？毎回新宿に行くとき、ホストの顔が乗せてあるトラックとか走ってるじゃん。その格好さ、モテるの？女子に。あれがモテるファッションではないと思うけど、そのホストクラブに行く女の子、普段の日常じゃ味わえないような、そのなんか接客とか求めに行ってると思うんだけど、特別ななんかファッションとか、王子様系というか、憧れあるようななんかファッション、特別感を味わせてるのかなって、私は思う。メイドカフェもそういうような感じ。そう、メイドカフェは男の子がそういうのしてもらってみたいな。もう一個ちょっと理解できないのが、なんか細いパンツ日本によく履くじゃん。中国では最近ほとんどいないなと思って、めめしっていうのはちょっとあれだけど、みんなが細く見えるのが嫌だ。なんで日本そんなに人気なの？多分そういう細身のパンツ履くのってもなんかスタイルよく見えたり、あと足も長く見えると思ってる人が多いと思うから。なるほど。そう、日本人とかなんか東アジアの人って足短い、ヨーロッパの人に比べて足短いからさ、ああ、そういうところにコンプレックスを持ってる人もいるのかなって。ケンティさ、服洗濯はあとアイロンとかかけるの？ T シャツとかはかけないかな。スーツもシャツとかはかけるけど、うん、普通の日本人とかもあんまりかけないと。普通の日本人はスーツもシャツですらあんまかけたくない人が多いから、普通のT シャツとかは絶対かけないと思う。みんなかけてるなと思ったけど、そっか。日本にさ、こういう風呂文化があるんじゃん。ケンティも絶対そうだろ。その風呂に入るのがめっちゃ好きだと思って、日本人の人が綺麗さ重視してるの。綺麗さとはお風呂あんま関係ないかなと思うけど、気持ちいいから入る。そう、日本人はあーリラックスみたいな感じで、一日の疲れを癒すためのお風呂入るんじゃないかな。え、そうなの？なんか決してなんか体を綺麗にしたいっていうのがメインじゃないとか。そっか、なるほど。やはりファッションする前に、まあ、自分の衛生状況をきちんと整理した方がいいと思うけど、ケンティは、まあ、絶対そっちの方がいい。おしゃれで汚かったらなんか汚い方がよ印象としてよくね、残って絶対清潔にした方がいいかな。そうだね。 OKOK、OK OK、今日はありがとう。いやいや、全然いつでも行ってね。はい、じゃあこれでありがとう。じゃあまた。また。
OK， 今天呢是跟我的日本朋友聊一聊中国人和日本人啊，对于穿搭、对于潮流的看法。果然文化不同，喜欢的东西不一样，但因为我们的文化还是比较相似的，又有很多共通点。然后呢，就是我觉得我跟我朋友我们俩观点很像的两个点非常有意思。不管男生还是女生，在追求好看的穿搭之前呢，我觉得干净啊是最重要的，是最首要的一个东西。我觉得爱美之心，人皆有之，这是一种生活态度啊。希望看我视频的朋友呢，我们能够一起共勉。如果你喜欢我的视频呢，请不要忘记帮我点赞、投币加转发，你的支持啊，还有评论啊，你们的支持就是我最大的动力。这是我第一次尝试做这种聊天类的，然后带有一些文化差异的这些视频，我不知道你们喜不喜欢呢？如果喜欢的话，请告诉我，给我留言，好吧？那我们下期视频再见。